つも応援ありがとうございます。今日はコロナウイルスの影響で自宅での撮影になるんですけど、皆さんどうご自宅でどうお過ごしでしょうか。競輪もしばらく開催中止や無観客開催の開催が続いているので、なかなか皆さんにお会いできないんですけど、今日は東京の選手が今自宅でどのように過ごしているかとか、どういう対策してるかとか、そういう動画を皆さんにお届けできたらなと思います。はい、ということで、じゃあ早速動画を見ていただきたいと思います。スタート。こんにちは、山崎です。僕は車にいつも除菌スプレーを入れて外出たら対策してます。皆さんコロナ問題で大変でしょうが、頑張っていきましょう。皆さん元気ですか？お家で適度な運動をして元気にみんなでコロナ乗り切りましょう。お互い元気に、また競輪場で会いましょう。いつも応援ありがとうございます。僕は家で鉄道の冊子を見ながら腹筋です。みんなで乗り切ろう。今日は逆立ちにチャレンジしたいと思います。こんな具合でいつも逆立ちで心を整えております。コロナに負けないで頑張りましょう。どうしても外出しなければいけないときはメガネをし、マスクを着用して、このコロナを乗り切りましょう。115期の武田亮です。僕は外出するときに毎日マスクをしています。皆さんもコロナ対策をして乗り切りましょう。こんにちは、104回生石井ひろ子です。石井孝子です。石井姉妹はマスクしてるときに除菌スプレーをしてます。これはアロマ入っているのですごいいい匂いがします。それでは皆さん、お体に気をつけて、みんなで乗り切ろう。バイバーイ。岡田亮太です。4月デビューです。6秒もがきをします。みんなで乗り切ろう。今から厚生労働省の正しい手の洗い方を実践します。私は、必ず家に帰ってきたら、手洗いうがいを必ずしております。ガールズ競輪の梅川風子です。今日はもう手洗いしてますけど、手洗いの動画で、皆さんにコロナウイルスに、打ち勝っていただこうという動画です。はい、ガールズ競輪日野未来です。今日は皆さんとこの困難を乗り切るために手洗いの動画をアップしたいと思います。まず爪はよく切ってください。アクセサリーなども外しておいてください。手をよく濡らします。その後石鹸をつけて手のひらを洗います。その2、手の甲を伸ばすようにこすります。はい、その3、指先爪の間を念入りにこすります。こすります。その4、指の間を洗います。その後、親指と手のひらをねじり洗いします。しました。最後に手首も忘れずに洗いましょう。皆さんも手洗いして、コロナウイルスに、打ち勝ちましょう。みんなで乗り切ろう。コロナウイルス対策で手洗いをしっかりやっています。東京の高橋智恵です。今から手を洗いたいと思います。コロナ対策として自宅で手を洗います。しっかり指先も指もきっちり洗っていきます。手首もしっかり洗って流したいと思います。本郷八百さんのタオルで手を拭いて、みんなで乗り切ろう。乗り切ろう。コロナウイルス対策でペーパータオルを使用しています。
いつも応援ありがとうございます。不要不急の外出を控える中で、自宅にて練習しています。みんなで乗り切ろう。26期の東京古川です。コロナ対策をして皆さん一緒に乗り切りましょう。松戸地区の西村です。皆さん不要不急の外出を控え、家で過ごしましょう。僕は今 DIY にハマっています。みんなで乗り切ろう。僕はコロナウイルス対策で手洗いを30秒以上やっています。みんなで乗り切りましょう。僕は負けじと手洗いうがいを35秒やっております。みんなで乗り切りましょう。僕は毎日家に帰ったら手洗いうがいをきちんとやっています。今は大変ですが、みんなで乗り切りましょう。家帰ったら手洗いうがい、あとひげもちゃんと洗ってます。みんなで乗り切りましょう。どうも、東京支部の飯田義雄です。今日はこの今競輪界で流行っているマッサージ機をちょっとやってみたいと思います。こういう感じでやってます。皆さんもステイホームで。僕は車運転してる時でも常にマスクをするようにしてます。頑張りましょう。こんにちは、長所です。いつも応援ありがとうございます。今大変な時期ですが、コロナ対策をしっかりしてみんなで乗り切りましょう。うがい、手洗い、マスクで新コロナウイルス対策をして乗り切りましょう。コロナで日本全国みんな大変だと思いますけど、一人一人が思いやりを持ってこの危機を乗り切りましょう。皆さん感染予防してコロナを乗り切りましょう。乗り切りましょう。みんなで乗り切ろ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 う。乗り切りましょう。はい、ということで最後に皆さん手洗いうがいをしっかりしてコロナウイルス対策をしていきましょう。自分もしっかり対策していきたいと思います。早くこの状況が収束して皆様の前で競輪を走れる日を楽しみにしています。その時はぜひ本場に来場していただいて応援していただければと思いますね。橋本さん、そうですね、皆さんで乗り切りましょう。はい、ということでありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。